皆さんこんにちは。アイズアースの曽根です。今日は天気もいいです。しかしこの綺麗な自然をずっと未来に残していきたいと思っています。地球はまだまだ良くなります。地球に環境に貢献するには、脱炭素に取り組まなければいけない時代になりました。当社ではでんぷんと乳酸菌と水だけで商品を作って製品を作ってプラスチックに置き換えていく事業をこれから進めていきます。どうぞよろしくお願いします。